大丈夫、もう誰も追ってきてない。カイトさんどうなった？ハムラに脇腹を撃たれてヤクザたちに捕まってた。その後は分かんないよ。くそ、早く助けに行かないと。お前はなんであの場所に来れた？ずっと松金組を盗聴してて、そしたら組員が集められだしたからさ、そいつらについてきた。ハムラのアジトは分からないか？盗聴してて何か手がかりになりそうな言葉は？ソレイユってビルの名前なら何度か聞こえた。ソレイユ？じゃあもしかしたらカイトさんもそこに？どうかな、そうとは限らないよ。ただカムロ町にソレイユって最近潰れたビルがあってさ。なら考えるのは後でいい、行ってみよう。だね。あのビルがソレイユ。あそこでタムロしてる連中見覚えがある。松金組だ。じゃあやっぱりカイトさん、ここに連れてこられてる。外からじゃ確かめようがないな。けど今のうちなら向こうも油断してる。もう行くしかないってことね。それもできるだけ早く。八神さん、準備はいい？ああ行こう。ん？てめえ、ヤガミ！なんでここが？くそ！行こう、ヤガミさん。なあ。もう少しだ。よし。もう少しだ。てめえ、ヤガミ！死ぬ気で時間稼げよ。へい！
待たせたな。やれねえか。うわ、暗っ。八神さん、電気。こんなんじゃ戦えないよ。ちょっと待ってろ。ありがとう。いねえぞ。おい、どこにやがった。ここまで来やがったか。お前ら遊んでやれ。へい。Yeah!
調子で。八神さん。はいはい、電気だろ、分かってるって。おい、相手してやれ。へい。遅かったな。待ちくたびれたぜ。な、杉浦、僕のことはいいから、八神さんは海藤さんを行かせると思うか。こんなしい真似しやがって。
やるもんだ。やっぱ本気でやるときゃこれだよな。時間食っちゃったよ。羽村、まだこんなとこにいたんだな。逃げそびれたか、この野郎。海藤さん話せ。てめえが指図できる立場か。海藤さん。おい、呼んでるぞ。てめえ。さあ、まあ見ろ。今度こそ蹴りつけられそうだな。かな。少しだけ待っててくれ。少しだけだぞ。やってやるよ。てめえはなぶり殺しだ。八神さん、終わった。杉浦、そっちも無事だったか。手伝ってくれ。
カイトさん、怪我どんな感じ？一発食らっただけだ。一人で歩ける。そんなに血出して何カッコつけてんの？まったく。よう、俺も手を貸すぞ。東、おやさん、外にバンが止めてあるから早く医者んとこへ。俺はまだ用が残ってる。おう。もう俺も腹くくったよ。どうせお前らは殺したって止まりゃしねえんだろ。気づくのが遅いよ、おやさん。やあ、まだ口は聞けんだろ。これ以上あんたに時間かけたくない。ちゃんと協力してくれ。ご自慢のモグラは近くにいないのか？肝心な時にいないんじゃ役に立たねえな。親父、俺がここで死ねばまずいことになりますよ。ここにいる全員が生き残れなくなる。今ならまだ間に合います。この野郎をぶっ殺してください。つまり俺がそうしねえとお前も一緒にモグラに殺されんのか？この世界には裏切っていい相手とそうじゃねえ相手がいます。俺のことは裏切っていい相手か？親父、モグラを裏切って死ぬか、モグラをかばって死ぬか、どっちがいい？モグラは俺らで捕まえる。どこに行けば奴に会える？奴は一体何者なんだ？黙ってないで答えろ！なら殺せや。何？なめんじゃねえ。俺はそんな簡単な男じゃねえぞ、こら！さっさと弾け！そうかよ。大したもんだ。確かにあんたを少し舐めてたかもな。結構時間稼ぎされちまったな。そろそろ場所を変えた方がいい。まだ松金組の追っ手が襲ってくんだろうな。組長としちゃお恥ずかしい限りだがよ。じゃああんたが口割りやすい場所に行こう。ああ、いい店があるんだけどさ、キャバレー本丸園ってわかる？教令会のアジトだよ。何？あんたとモグラで殺し回った連中が待ってる。そこでも口割らなきゃ大したもんだ。褒めてやるよ。こりゃ面白くなってきたな。おう、行くぞ。よう来たな、羽村。ずーっと会いたかったで。松金組の組長さんでっか？俺は初めまして。せやけどあんた登場会の組長さん言うたら、まあちょい貫禄見せなあかんのとちゃいます？ああ、そう言われちゃ返す言葉もねえよ。塩屋さん、羽村にモグラの正体を吐かせたい。その間だけかくまってもらえるか？どないしょう。俺は今も梶平会長から頼まれた仕事してるんだ。あんたらも手伝った方がいいんじゃない？厚かましいの、八神。俺は
お前にはこの間やられた借りがあるんやで。せやったらそいつを先に返させてもらおうか。あん時は先にあんたらが真冬をさらおうとしたんじゃなかったか。ってことで俺はあんたに貸しも借りもないよ。しゃあないな。ほなその代わり一つ条件がある。条件？そっちの話が済んだら羽村は俺らによこせや。いいよ、喜んで。さすがにここじゃ借りてきた猫だな。あんたのそんな顔初めて見たよ。うるせえ。